はい、夫婦でエンゲームの FD さん、Sと申します。ふみこです。じゃあですね、今回は前回言った通り、ちょっと今回はテームしていきたいと思います。で、物騒になんかコンボ構えてるけど、はい、テームの基本は、はい、まず、モンスターを昏睡気絶させるんだよね、はい、でその後に好物のものを与える。気絶させた上で好物よしよし食え食えってやるわけですね。そうそうそう、それで、まあ、テーム飼いならすことができると、うん、はい、はい、でまあ動物の手は単純に与えるだけでも OK っていうやつもいるんですけど、うんうん、まあ、今回はちょっとまずはじゃあ基本やっていきますか、はい、ということで、はい、あの堂々をまず基本の練習として久々ですからね、はい、でまず殴って、であのコンボ持ってる理由は他でやると死んじゃうんで、そうですね、コンボでまず、うん、ちょっとごめんよ、いきます。これで殴って気絶をさせる。はいはい、で、はい、これ気絶度が高いですね。はい、気絶をさせてインベントリを開いて、はい、で鉱物の多分、あ、いいですね、これでいけたかな。いいですね、テーマはもうすでに 26% いきましたね、うん、これ今だいぶあのドドなんでテームしやすいのでガンガン上がっていってますけど、やっぱ恐竜によってはテームにすごく時間がかかる子もいてということで、あ、いいですね、はい、できました。じゃあ名前どうしようか。はい、じゃあ名前つけてあげてください。なんか、はい、ということで、花子としました。決定。花子花子花子レベル20、高いな花子レベル、で、でどうすんだっけ。あ、おお、ちょっとちょ、抱えられるのあれ、そんな風に抱えられるの、ちょっと俺知らんかったんだけど、それイエーイ、花子を私は抱えていく。ちょっと見せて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 、か、花子だよ、か、でけえ花子でかいよ、意外に絶対でかい超えられない、花子が重くて。嘘だろ力んでうこ出た花子お前んちだぞ。じゃあちょっとね、こんな感じでちょっとテームしていきますか。そうですね、はい、でテームしたやつは、まあ、ここに餌箱があると自動で餌を食べてくれるってことなんで、うっす、ういっ、じゃあちょっと今回はこんな感じでテームしていきますかね。はい、ういっ、マジっすか、うん、まさかあんなことになるとは思わなかった。うん、花子がやられたわ、餌箱もやられたわ、全部やられた、柵だけ残ってるぜ。唐突だったもんね、急に現れたもん ね、びっくりしたわ、何がと思った、あれもう勢い余って殺しちゃったよあいつちょっと悔しいからあいつも同じ種類探してテームしに行く、うん、しますか、行きますか、うん、ちょっと花子の敵取ろうぜ、取ったんだけど、うん、取ったんだけどちょっとね悔しいよ ね。じゃあ行きますか、ここ花子どこに行けばいるんだろう、分かるね、あいつを探すぞ、行くぞ、こっちから攻め込まれたんだよね、急だよ ね、びっくりしたわ、なんか、うん、赤いのいるじゃん、何あれっつったら急に走ってきたもんね、へえ、さすがにビビったわ、テンパりすぎて2回ぐらい俺死んだもん動画にできてないけどさ、うん、あの黄色の何、わからない、見てみようぜ、あれ何、これ何、知らん知らん、これ何、なんだろうこれ、あ、蜂蜜じゃないこれ、 あら蜂蜜じゃないこれ、ちょっと取り行こうぞ、これ、これどっから、どっから行ける、ちょっと裏から持ってみるわ、よいしょ、これ蜂に襲われて私死ぬパターンかな、頑張って、ちょっと待って、わからん、離れるわ、
じゃあちょっと、あ、いや、恐れます。おー、すげえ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 。助けて、助けて。こっちか、走ってこい。こっち走ってこい。走ってこい、走ってこい。あの、死ぬかもしれない。ちょっと待って、私、蜂に襲われて死ぬかもしれない。ちょっと逃げろ。蜂殺してるけどね。なんか、ジュバーって蜂が勝手に死んだ。やばい。お母さんどこ？どこ？なんでいないの？私ここにいる。なんで助けてくれないの？助けに来たぞ。助けに来て。おう。何あれ？あれじゃない。機械じゃない方じゃない？機械じゃない方か。早速あれか。なんかすっごい、あの、装飾、襲われてね。肉食に。あれじゃない。機械じゃない方のやつじゃないですか？マジか。まだ HP 半分ぐらいしか回復してないんですけど。早速出会っちまった。OK。やる？やろうか。来た。殴れ。え、殴るの？殴るんでしょ？ちょっと待って、傷ついてるよ。え、私これコンボで殴ってるつもりなんだけど。はい。気絶しながらもう肉食ってんのやばいな。どういう状況なんだろうね。はい、来た。え、私？うん、そうでしょ。私なんだ。え、どうしよう、名前。グッピーです。グッピー、かわいいな、おい。グッピーってなった。グッピーです。おー、すごいね。うちのグッピーちゃんです。じゃあサドルがないと乗れないんですけど、まあ、とりあえず。サドルは、後で作ってあげますか。そうっすね。もう一匹欲しいな。もう一匹欲しいね。これ、気絶させるって、あの、果物あげるんだよね。そう。ボス。あ、ほら。ああ、ほら、やってた。グッピー。グッピー、ダメだよ、グッピー。褒めてってこっち来たでしょ、今。ダメだよ、グッピー、ダメだよ。肉30、皮と肉増えてる。肉と皮増えてる。すげえ。ああ、ちょっとグッピー連れてて今無理ですな。こっちちょっと遠回りだけど、道沿いで帰れますんで。先に行っててくれや。グッピー来てる？グッピー大丈夫？あれ、グッピー？グッピー？ほら。グッピー？グッピーどこ？グッピー？変な道で行くとグッピー引っかかるんじゃない？グッピーどこ行った？あ、グッピーどこ行っちゃった？グッピー？グッピー！いたよ、違う、野生のクッピー、何してんの、どこいるか、どこ、グッピーちゃんだと思ったらグッピーちゃんじゃなかった。どこいるの、全然わかんない。追い払ったぞ、どこ、あ、違った、違う恐竜だ。あ、いた、どこ、どこにいる。家の方、落ちてる、こっちだ。ほんと。いた、何してんの、グッピーちゃん。どこだ。家の方まで来て。わかった。家まで来て。家来た。こっち。あ、いた。ママーって言って駆け寄ってる。どこ。すっごいグッピー駆け寄ってる。グッピーちゃん、これは私のグッピーちゃんだ。グッピーちゃん、ごめんね。変な道行くから。グッピーちゃん、こっちおいで。ん？なんだこれ、卵？え、何でしょう、卵。じゃ、拾っとくわ。あ、逃げてった。なんか、あ、青い。お、何それ。卵も。卵？それ。うん、なんか、料理できるって書いてあるよ。ほんと。ファイティング！
ですよね、ですよね、ですよね。こいつのじゃないの。ごめんね。あ、あれいるんじゃない？あれ何？あれは違うか。あれ？あ、来た。あれじゃね？来たんじゃね？あ、来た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 。ポールある？ポールある？あ、はい。はい。よし。私は殴らんというか、私は殴らんというか。そうだね。ポンポン持ってる？大丈夫？やってます、やってます、やってます。おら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 。2個持ってる、それ。よし。はい。チャッピー。チャッピーちゃんです。かわいいな、あ、なんかちっちゃく感じるけど、気のせいかな。あ、でもこんなもんじゃない？そんなもん？うん。じゃ、とりあえず、帰る。ちょっと、これ。帰りますか？うん、チャッピーちゃん。おいで。いいじゃん。いいっすね。やりましたよ。ついに我らの恐竜ちゃんを手に入れましたわ。ユタラプトルゲットです。ジャンプどうやるのそれ。え、丸。あ、ほんまや。かわいい。かわいい。ユタラプトルちゃん。いいっすね。どうすかこれ。かわいい。かわいく見えてきたな。この前怖かったもん。どうぞどうぞ。うちらの 花が殺されましたけど。あー、やったぜ、うん、ついにちょっと当初の予定とは違いましたけど、なんか思ってたのと違うけど、なんかいいわ、いい方向に思ってたのと違う。最初はこんな肉食を狩る予定じゃなかったけどね。まあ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 、まあ、じゃあちょっとこれからこの子たちと一緒に、とあと他もちょっと用あの準備をしつつ、ちょっとあれだね、洞窟目指そうかね。そうだね、うん、この子たちいるからちょっと100人力だね、うん、そうですな。じゃあちょっと次回は洞窟を目指すようにちょっと準備しますか。はい、はい、それじゃあ今回はここまでということで、はい、おいじゃあね、バイバーイ、バイバーイ。